こんにちは、プロトリーフチャンネルです。今日はこちらですね、ちょっと変わった植物が入手できましたのでお話をしていきたいと思います。これはブロメリアという植物の仲間になりまして、いわゆるその、水を溜めて育てられる、パイナップル科の仲間になるんですけども、それのですね、ビルベルギアという属の、サンデリアナという品種なんですが、一見するともう全然、よく見かけるようなアナナスの仲間かなというところなんですけども、こちらは非常にトゲに特徴がございまして、黒い大きなトゲがこう縁に生えている。で、基本的にこのアナナス類の仲間で、ほとんどトゲを持っているものが多いんですけども、このビルベルギアという植物も例に漏れずこのトゲが持っているものもあるというところになっています。で、育て方としてはですね、基本的に光線が好きなんですが、真夏の直射日光とかに当ててしまうと結構葉焼けして傷んじゃったりとか、で、特にこのブロメリア類のブロメリア類に関しましては、ここは本当に葉筒の方に水を溜めて育っているところが多いので、焼けてしまうと非常に深刻なダメージを負うので、必ず強光線には当てないようにしていただいて、ただ明るい方が締まりのいい株になりますので、なるべくですね、葉焼けしない程度の明るい場所、外でいうと日陰、木の陰みたいなところですね、そういったところか午前中柔らかい日差しが差すようなところで管理していただくとよろしいかと思います。で、お水やりなんですが、基本的にここで水を溜めて育てているという育てられるといいますか、ここで水を吸ってますので、頭からこうザバッとジョロのようなものでかけていただいて、で、その、必ずですね、この溜まっている水がよどんで腐らないように入れ替わるようにですね、常に水を溜めてあげるような感じでやっていただくとよろしいかなと思います。で、溢れた水は自然とここの方にですね、溜まっていって、ここの方に水をあげていただいてももちろん効果的なので、ザバッと多めに水をかけて下から流れるまでやるっていうのが理想かなと思いますので、そちらを守っていただければそんなに難しくないので、ぜひやってみていただければいいかと思いますので、よろしくお願いします。